今回渡るのは宮崎県を流れる五ヶ瀬川と大瀬川です。五ヶ瀬川は宮崎県北部を流れる五ヶ瀬川水系の本流で、延岡市から日向灘に注ぐ一級河川です。上流から柿の瀬、窓の瀬、荒良木の瀬、砂の瀬、大瀬と5つの瀬があることから五ヶ瀬川と名付けられました。九州山地の向坂山登録に源を発し、宮崎県五ヶ瀬町西部を北流、一旦熊本県大和町に入った後、五ヶ瀬町との境をなしてから再び宮崎県へ戻ります。高千穂町からは南東流に転じ、深い峡谷を形成して蛇行し、岩戸川、日の影川、砂の瀬川などを合わせ延岡平野を登校し、延岡市下三輪町の東で大瀬川を分派し、北側に分かれますが、そのまま登校する大瀬川の方が水量が多いです。その後は大瀬川と延岡城下を南北に挟んで並走し、囲う間際で宝利川、北側を合わせ日向灘に注ぎます。それではご覧ください。五ヶ瀬川と大瀬川です。ご視聴ありがとうございました。